どうも、芸人×プロスピエースでございます。吉本芸人大野たかると申します。よろしくお願いします。いや、今日はね、もう山ほど盛りだくさんな内容、でお送りしたいんですけども、山ほど喋りたいことなんですよ今日。だからね、今日まず内容発表すると、今日はもう TS の狙い撃ちガチャ来てるじゃないですか。誰を狙った方がいいのかっていうのは、僕ちょっとね、いろんな選手、実はまあ A ランクとか S ランクとかでね、使ってみて分かったんですよ、誰が一番使いやすいか。はい、これ取った方がいいですよっていうのをね、ちょっと、もうお伝えしたいなというのと、あとはリアタイですね。もうリアタイもね、プラチナランクに、入ってからね、1勝8敗ぐらいだと思うんですよ僕今全然勝てないですね。動画外でもやってるんですけど全然勝てないですね。で、最後に、動画の最後に、メインサバカ両方でこの S ランク確率 30% 契約書、 S ランク出たら勝ち契約書ですよね。これはもう S ランク出たら勝ちですよ。どんな選手でもいいから、だってミキサーかければいいだけだから。うん、 S ランク出ればもう どんな選手でも勝ち契約書を、開封していきたいと思います。今日はそんな感じでね、やりたいと思うんですけども、まずね、ちょっと寂しいお知らせが来ちゃいましたね。もう重要なお知らせっていうので、これ僕ね、あのメインは iPhone 11 Pro Max でやってるんですよ。だからもう最新機種なんで、まあ全然問題ないですけど、サブアカの方が iPad mini 2でやってるんですね。 iPad mini 2で、これ見てください。 iPad mini、第2世代、iPad mini 3およびそれ以前の端末ではプレイできなくなります、書いてありますね。僕もサブアカのね、今 iPad mini 2ですからプレイできなくなっちゃうんですよこれ、1月以降。いやー、これがちょっと参ったなと思って、サブアカやるためにだから iPad 買うしかないよなと思ってね。なかなかね、まあ、iPad も高いですから、ちょっと、って感じにはなりましたけど、でもサブアカのためにやっぱ買った方がいいよな。まあそこはね、ちょっと、今日悲しいお知らせ来てしまいました。で、自チーム TS 狙い撃ちで、誰を狙った方がいいのかっていうのなんですけど、僕ね、いろんな選手使ってみたんですよ、この12球団の。まあ使ってない選手ももちろんいます。長谷川選手は使ってないかな、多分。井口選手は使ってないか、高橋選手、まあ使ってない選手もいるんですけど、まあこの目玉とされる藤浪投手や村田選手はもう使ってるんですね。で、まあね、藤浪投手間違いなくいいです。S ランク持ってるんですけど、間違いなく使いやすいです。はい、エリア帯でも使えると思います。はい、で、僕ね、この今回の TS で一番使用感が良かった選手がこの吉村選手なんですね。で、吉村選手、もうミート 82A、パワー 78 の B、これ小5で A に乗りますね。で、走力69で C、これも小5で70に乗りますね。で、高弾道なんですよ。はい、高弾道なんですけど、特能で、このパワーヒッターがつくんで、まあ悪くないと。で、僕ね、A ランクの吉村選手使ってるんですね。A ランク。で、パワーヒー特能つけてない、ってかないですから、高弾道で打ってるんですよ。それなのにめちゃめちゃ打つんだよね。もうほんとパワヒじゃないかってくらい打つんですよ。パワヒアーチスト並みにマジで打つ、この吉村選手はほんとね、使用感でいったら最高。はい、こんなにあのヒット打つんだ、こんなに打てるバッターなんだっていうね、初めて知りました。ほんとね、でライトの守備も C でしょ、適正。まあスローイングとかね、肩はね、まああれだけど、補給もね、いやでも全然問題ないですよ。DH で使ってもいいわけだしね。僕はね、この吉村選手はマジでいいと思います。はい、で僕ね、ほんとびっくりしますけども、昨日この TS 吉村さんに会いましたびっくりしません？はい、コンビニで僕バイトしてるんですけど、TS 吉村さん、間違いなく TS 吉村さん来ました。はい、うわ、TS 吉村やと思ってうわ、TS 吉村来た、で今プロスピで TS で出てますよって俺言おうとしたんだけど、さすがに迷惑じゃんさすがに迷惑じゃないですか。だからちょっと言わなかったんですけど、心の中では今 TS でめちゃくちゃ使いやすいですよ吉村さんと。やっぱね、体も大きかった。吉村さんこの年、1987年で24歳ですよね。24歳ってことは今多分50代の中盤ぐらいかな、後半ぐらいですか。
だからそのぐらいなんです。もうほんと若々しくてね、 TS 吉村えぐかったですよ。はい、かなりね、おすもうそれ込みでおすすめです。ぜひともTS 吉村ゲットしてみてください。本当に、かなり使用感はいいです。ただ僕ね、まあまあそのなんて言うんだろう、セレクションあるじゃないですか、この後で。僕ダルビッシュ投手絶対取らないといけないんで、今回僕は回せないですけど、ダルビッシュ投手に 全ツッコミするんで、でダルビッシュ投手が多分出るまで終われませんみたいな企画やると思うんで、ガチャでもう出るまで回しますから、あのガチャね、ぜひとも期待しててください。よろしくお願いします。まあということでね、 TS の方は以上となります。でランク戦ですね、リアタイ。まあこれがね、本当にまあ勝てない、本当に勝てないですよ、マジで全然勝てない。どうすりゃ勝てんのってぐらい、今もう39勝42敗までなっちゃったからね。まあね、確かプラチナランク2に上がるには4勝6敗でいいんだよね、なんか計算するとそんな感じになったんで、なんとか4勝したいですね、10戦4勝、まあね、今日は西口投手ですから、実は唯一プラチナで勝ってるのは西口投手です。はい、西口名人って呼んでます。西口名人に任せましょう。うわ、出た、松井投手めっちゃ苦手。でも打率1割4分3厘マジっすか。打率1割4分3厘はえぐい、抑えられるかもしれない、打率1割4分3厘は。ただね、松井投手僕マジ苦手なんですよね、ほんとね。カーブとスライダーでしたっけ、ほんとわかんねえんだあれまあでもね、西口投手もね、西のスライダー使い分ける、名手ですからね、ぜひとも、勝ってほしいと思います。まあまずね、こんな感じで入ってくると思いきや入ってこないスライダーを投げると、これですよね。で、あとはもうここにスライダーポーッと投げておけば OK ですね。ありがとうございます。ありがとうございます。で、さっき、おお、セレクションの外持ってる、えぐい。で、さっきスライダー投げたんで、ここで1球ストレートと、そうですね。で、そっから入ってくんのっていうスライダーを投げ込みます。はい、これです。ありがとうございます。いやー、今日はいいっすよ、いいっすよ。で、うわー、出たよ、ほら TS 吉村出たよ、めちゃめちゃ強いっすよ、これ打たれますよ僕、 TS 吉村もう予告します、打たれます。ほらマジで強いでしょほらマジで TS 吉村すごいでしょ、ほら実践した TS 吉村、 TS 吉村えぐいから、ほんと T… あ、ちょっと待って、いや松田選手もえぐいな、ちょっとごめんなさい、集中させてくださいちょっと TS 吉村で熱くなっちゃった。いや、吉村さんに初めてお見かけしたけど、めちゃめちゃかっこよかったな。さあ、ここちょっと集中させてください。いいよ。で、ここで曲がらないスライダーを見逃させる、あーボールなっちとか、ここは一回ストレートですね。 OKOK、 いいよいいよ。で、多分ここは振ってくる、振ってこなくてもいいなっていう、まあどっちでもいいなっていう。 OKOK、 ナイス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 、よし、いいよいいよ、ナイスナイスです。松井投手を打たないことには今日は勝てないということですから、なんとかね、勝ちに行きたいと思います。変化量マイナス1だ、出た出た出た、変化量マイナス1になってる、マイナス1になってる、これ変化量マイナス1になってるよ、落ちてこないよあんまり。あー、もうそっちかよ、ほらもう出たよ、それなんだよ僕が嫌いなの、どっちなのっていう、どっちのスライダーカーブなので、たまに来るストレートが狙いやすいですよね。いいよ。いや、松井選手マジやだ。あ、これはちょっとボール見ましょうか、一回ノースリーですから。 OK、 ナイス、いいよ。じゃ、盗塁どうかな、盗塁いけるかな、盗塁いけそうだな、ちょっと行ってみますか、盗塁どうだ、え、アウトいや、ちょ、マジかよ、なんすか、なんだ、全然走れなかったな、ダメだったな。まあしょうがないですね、ちょっとギータ選手に一発打ってもらいましょうか。 OK、 いや、危ない危ない、今手出しそうになったな、
オッケー、いいよいいよ、ナイスセン、ナイスセン、いいよいいよいいよ。あーちょっと、もうやばいやばい、もうやられた、もう、あーちょっとマジやばいな。マジ打てねー。もう TS 吉村でちょっと、もう僕今もうなんか目が離せないですよって。ちょっと待って、いやちょっとマジかよ、 TS 吉村で興奮しすぎてるよ。ちょっとちょっと待ってください。ちょっとピッチャー交代ですね。沢村投手いきますか。いやーマジか、西口投手簡単にホームランを打ちちゃったな。松井投手から打つのはちょっと至難の技なんだよな。 OK、 いいよいいよいいよ。沢村投手はねツーシーム持ってるからいいですよね。沢村投手って現実でツーシームってそんな投げてましたっけ。うわ、うまいじゃん。何が打率1割だよ。うまいよ、普通に。全然うまいよ。ちょっとツーシームで詰まらせてゲッツー取りたい。ツーシームで詰まらせてゲッツーを取りたい。うん。一球ちょっとスプリットいってみますか、外角。うわー、打つね、やっぱり。ちょっとここで詰まらせての、あー、ダメか。いや打つなこの人かなり。ちょっとゲッツー取りたいな。え、嘘嘘嘘、何、え、危ない、デッドボールなのかと思った。ここは一回スプリットで OK よ。でもう一球、ここはツーシーム内角ね。あー、ストレートがコントロールがえぐい。 OK よ、ナイスナイス。あー、まあゲッツーは取れない。まあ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 、いいせいですよ。セレクションの外持ってるよ、かっこいいな。ちょっと TS 吉村までは回したくないよ。 OK、 TS 吉村までは回ってない。いやいや、これはもう打つしかないな。もう5本ヒット打たれてるから、勝つにはもうここで決めよう、決めましょうよ。ちょっとね、カーブ待ちにしよう。どうよどうよ、初で打てたの松井投手からカーブ。やっぱ若大将だな、 TS 原ですよ、やっぱり。松井選手交代？交代してくれ。交代してくれたら嬉しい。めちゃめちゃ嬉しいよ。よし！大谷選手、ツーシームでしょ？いや、これは、僕結構、ツーシーム得意っすよ。はいはいはい。結構得意っすよ、僕。K！ うお！え、嘘！危ね危ね危ね。ナイスセカンドだな。で、ここは、岡本選手に期待。うん、まあツーシームは見逃してもいいのかな。ボールにするな、これ結構。なるほどね。OK、 ラブチー、ツーシーム僕得意ですから、ありがとうございます。さあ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 、いいですよ。平田選手行きましょう。あ、入ったの今。え、勝てるぞ、頼むぞ。 うわー、危ね。平田選手頼む。え、ちょっと待って。え、今ファールじゃなかった？え、これ誤審じゃない？ありがとうございます。いや、ちょっと今俺ファールっぽかったけどな、今。え、いやー、でも勝てた。いやー、よかったよかったよかった。危ない危ない。今完璧にツーシーム打ち損ねましたよね、僕ね。いや、プラチナで勝てたとか奇跡だろう。いや、てかね、松井投手を原さんが打ったじゃないですか。あれが今日の僕、なんて言うんだろう、ハイライトというか、やっぱ原さんか、若大将かなって、やっぱ TS 吉村より TS 原だなって、原だなっていう、なんか結論に至りましたね、僕は。TS 原だわ、やっぱり。TS 原取っといてよかった。うん、ありがとうございました。うわ、ルーズ、ルーズ、ウィーン、負け越し。まあ、しょうがないですよね。そりゃしょうがないよ。うん。いや、でもね、かなり嬉しいっすわ。あ、常人9位だったから、僕と同じランクだったんですね。僕も常人9位なんですよ。うん。あ、だからいい試合したんですね、こんなにね。ありがとうございました。東農大三高さん、ありがとうございました。
いやー、ほんとね、ちょっと白熱した戦いで、じゃあ最後の俺ファールじゃないかなと思いましたけどね。さあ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 、お待ちかね、今日動画最後の、S ランク確率 30% 契約書。これね、もう S ランク来たら勝ちだから。うん、S ランク来たら誰でもいいですよ。もう S ランク来なかったら負け。これはもうね、S ランク来たら誰でもいいです。最初のアラブ人来い。じゃあメイン、サバーカ両方引いていきますんで、よろしくお願いします。さあ、まずはメイン 30% 頼む。 S ランク来てくれ。アラブ人出ちゃおうよ。もう最初にあの石油王みたいなの出ないじゃん。石油王出ないじゃん。えー、 30% の壁をどうなの。あー、奥引かれない。あー、ダメか。よっしゃ、来た。 S ランク来ました。確定です。ありがとうございます。 S ランク確定。誰だ。ヤブラテストマーティン。ありがとうございます、マーティン。いや、もう嬉しいです。 S ランク来ただけで嬉しい。マーティンいいじゃん。マーティン、え、肩 S? えぐ。あ、パワーヒーターつく。超、あ、超パワーヒーターか。あ、もともとパワーヒーター。いいですね。超パワーヒーターは、弾道がパワーヒーターに変化。ん?パワー中華。あー、いいですね、いいですね。え、マーティン使えるんじゃないの?普通に。これ A に乗る?あ、A に乗らないか。これ B か。マーティンを果たして A、あ、B、あ、79まで行く。めっちゃいいじゃん。ありがとうございます。マーティンゲットしました。まあもしかしたら山田哲人用ミキサーにかけるかもしれないですけどまあわかんないですけどね。いや、これも S ランク来たら勝ちですから。はい、ということでね、メインは S ランクのマーティン選手が来ました。ありがとうございました。さあ、サバーカー行きましょう。さあ、iPad mini 2でやっておりますサバーカーですね。今年、いっぱいでサバーカーね。この端末はこの iPad mini 2は終わっちゃうと、うん、だからサブアカやるために新しい iPad を買おうかななんて思ってますけども、まだねギリギリまで、ギリギリまでね、この端末 iPad mini 2に頑張ってもらいます。さあ、メインの方ではマーティン選手の S が出ました。 S ランク 30% ですから S が来たら勝ちです。いきましょう。もう最初のアラブ人出てきたら安心するから、出てきてアラブ人。あー、ダメだ。頼むよ、サブアカでも来てくれよ。まあでもこっからでしたからね、さっき。30% の壁どう?パリーン。うわー、くそー。クリ選手は僕持ってないっすね。ありがとうございます。いやー、 S ランク 30% 外したかー。あ、中継ぎできるんだ。いいっすね。8勝8敗3ホールドかな。ありがとうございました。いやー、こっちはちょっとね、 S ランク確率 30% 外しましたから、まあちょっときついなって感じでしたね。いつ来るのかわかんないですけど、セレクションね、ダルビッシュセレクションね、どっちともね、メインサブアカ引いていきたいと思います。サブアカの方はまあ課金はしないです。はい、メインの方は、ダルビッシュ投手が出るまで終われません。やります。よろしくお願いします。ということで、本日の動画は以上となります。ちょっとね、長くなってしまいました。申し訳ございませんでした。この動画が良かったと思う方、チャンネル登録、そしてグッドボタン、もしくは、コメントの方、ぜひぜひよろしくお願いします。コメントをすべて返信させていただきます。ではまた明日お会いしましょう。バイバイ。